最新モデルです。中国のロボット掃除機メーカーロボロックは16日に新製品を発売すると発表しました。弓なりに曲がったブラシと左右に分かれた螺旋状のブラシの2つを搭載することで髪の毛や糸くずなどが絡まるのを防ぐのが特徴です。さらに本体の前輪を自動で持ち上げることで最大4センチの段差も乗り越えられます。価格はおよそ24万円です。ロボロックは現在170の国や地域で展開していて、中国の調査会社によりますとアメリカでは高価格帯商品のシェアが 57% とルンバを手掛けるアイロボットを上回っています。担当者は日本市場でのシェアの拡大についても自信を示しました。The market penetration rate for Japan for rubber vacuums is at about 9%. Now that means that there is a lot of room